うまく止めれない理由、特に車が横にある、車の動画とか見ても、いや、お前、隣車ないやん。で、僕のやつ見ても、こうになったらぶつかってもいいやん。ね、止めれるやんっていう風になるんですよね。うん。だけど実際はそうじゃないじゃないですか。だからそれは自分の中でいかに自信が持てるかってことなんですよね。そこでハンドルを切ることができるか。だから僕はベルファイアの動画でかなりキツキツに寄っちゃったりしてますよね。最後のハイエースのところなんかもそうだし、途中のところのレクサスだとか、オグデッセイとか大きい車の横に止めるときなんかも、結構見てるとみんな当たりそうって思うじゃないですか。あれも要するに自分の中でこれなら当たらないっていう自信を持つっていうのがすごい大事なんだけど、なんであそこでハンドルを回すことができるのかっていうことなんですよね。これね、講習なんかでも言ってるんだけど、要するにバックしてった時にどこが当たるのかっていうことが自分の中でどれぐらい理解してるかなんですよね。この車の。要するに、こう右でバックしてきた時に、この右側面のどこが隣の車とか柱とか電柱に当たっちゃうんですかっていうことなんですよね。ここね、講習の時に、まあ皆さん、ほとんどの方に皆さんに聞くんだけど、大体の方は間違ってるんですよね。これね、こうね、右側から見ていくと、バックしていくとき、まあこういう状況ですよね。この時に、右でバックしていく。こうやって下がってくるでしょ。この時に、まあ、ここに車がいたり、柱があったり壁があったりした時に、下がってきて、どこがぶつかるんですかってことなんですよね。要するに、ここの後ろのタイヤがありますので、要するに、ここ。例えば、ここ1番。で、後ろの席のドア。まあ、スライドドアならスライドドアでいいんで、ここ2番。ここが、運転席のドア。ここは3番。下がってきたとき、バックしてきたとき、このときに、どこが当たるんですか ?1 番、2番、3番、どこが当たるんですかってことなんです。これが、基本的に、全部当たるときは全部当たるんですよね。当然、前から後ろまでね、ガーって当たるんです。だけど、ここは当たるけど、ここは当たらないっていうのがあるんですよね。それわかります?皆さん。ここが、はっきりわかるかどうかなんですよね。ここは当たる、ここは当たらないとかね。1は当たる、2は当たる、3は当たるとかね。ねえ、ちょっとその辺どうです?皆さん。あんまり多分考えてないと思うんだけれども、これ、駐車の、止めるっていう作業で、一番大事なポイントになってくるんですよね。止め方の方法とかっていうのは、正直どうでもいい話で、グリーン式とかっていうのもどうでもいい話で、どういう風になってどこが当たっちゃうのか、どこが当たらないのかっていうことが一番大事なんですよね。当たらないようにしてあげればいいだけなので、これ下がっていくときに当たってしまう、当たってしまわないっていうポイントになるんだけど、これは要するに当たるのは基本的にこの1番。この1番が当たるんですよね。で、2、3、1が当たったら2、3も当たる。当然これ1、ね、バックしていくとここが当たるんで、当然2、3も当たっちゃう。これはもう当たり前のことなんだけれども、じゃあ、1番。これが当たんないとき。ここはね。ここが当たんないときに、2、3はどうなんだっていうことなんですよね。これね、1番が当たんないときには、2番、3番っていうのは当たんないんですよね。結構ね、皆さんね、聞くと、この2番はね、当たるような気がするんですよ。要するに下がってきたときに、ここの部分。こういう感じか。ここら辺が、ここら辺が当たるような気がするんですよね。この辺が。この、後ろのドアのあたりがね。この辺が当たるような気がしちゃうんですよね。ね、ここのとこ。で、ここのとこが当たるような気がしてしまうと、どうしても、ハンドルを切っていくことができないので、基本的に離れちゃう。で、ここの、なんで2が当たらなくて、1が当たらない、当たるのか。これは、車っていうのは、タイヤが4つあると思うんですよね。どういうふうに車っていうのが動いてるかっていうところなんですけど、要するに、タイヤが4つあってハンドル回してった時に、動くのは前2本なんですよね。
その前のタイヤ2本。右に切れば前のタイヤ2本を左、右に向いて、左に切ると前のタイヤが2本左に向くと。で、後ろって動かないんですよね、一切。ということは、車っていうのは常に後ろのタイヤを軸にして動いてる。この後ろのタイヤをどうしたいかっていうこと、一番大事なんですよね。だから右にハンドルを切るときは右の後ろのタイヤだし、左に切るときは左の後ろのタイヤ。そうすると、軸になるのがこの後ろのタイヤ、右の後ろのタイヤになるので、これがバックするときっていうのは、下がると、これがね、この後ろのタイヤに対して、この一番。要するにここの部分、ここがタイヤより先に動くんですよね。こう下がってきたときに、右にハンドル切るとこの右の後ろのタイヤよりもこの右角の方が先に動くんですよね。こうやってキュッと。だからタイヤが当たる前にここが当たるんですよね。要するに。だからハンドルを切れば切るほど後ろのこの後ろのタイヤよりもこの後ろの部分。まあ今のミニバンとかってここの部分ってないので、なので、あんまりここの後ろって気にしなくてもいいんですけど、後ろのタイヤのところっていうのが先に絶対寄ってくるんですよ。で、この2番とか3番がじゃあなんで当たらないのかっていうと、この後ろのタイヤ、軸になる後ろのタイヤに対して、後ろ側になるんですよね。こう、進行方向に対すると、ここのタイヤの後ろ側になる。ということは、このタイヤ、右だったら右の後ろのタイヤですね、ここ。ここの後ろのタイヤ、ここのタイヤが、この当たるところを抜けてしまえば、この2番、3番、ここの前の部分っていうのは、もう当たらないってことなんですよね。こっから右にハンドルを切っても。このタイヤが通ったところしか通らないので、この2番、3番っていうのは。だから、こっから右にハンドルを切っていっても、車っていうのは、こういうふうに、こうやって動くと。だからここの2番3番っていうのは当たらないですよっていうことですよね。だからハンドルっていうのが切ることができるってことなんですよね。これが、要するにここのところが当たってる車ってありますよね。ね、よくスライドドアのところがへこんでるとか、後ろの席のところ、このタイヤの前のところがへこんでるとかあります。これが要するに内輪差になるんですよね。これも、あれは全身でぶつけるんですね。これはなんでじゃあここが当たるのかっていうと、ここの、要するに前向きになるとこの2番のところが当たるんだけど、2番のところっていうのはこの後ろのタイヤに対して進行方向ってこっち側ですね。ということは、この右の後ろのタイヤよりもこの2番とか3番っていうの方が右に切ったら先に寄るんですよ。だからここが当たる。だけど、こうなった時に、今度1番って後ろタイヤの後ろになるんですよ。これね、後ろになるでしょ。ということは、出てったときに、このタイヤが当たらなければ、1番って絶対当たらないんですよ。ということは、止まってる車とか見ると、ぶつけてるとこ見ると、わかるんですよね。要するに、このタイヤのところ、ちょうどこのタイヤハウスの、まあ、この中心のところぐらいから後ろ側。この辺を擦ってる車っていうのは、基本的にバックしてるときにぶつけてる。で、ここの前、だからスライドドアとか、後ろの席のドアとか、このあたりをぶつけてる車っていうのは、出るときにぶつかる。まあ、鉄とか左折するときに、まあ、電柱とかにぶつけちゃってるよってことなんですよね。だから、どこが当たる、どこが当たらない。だから、下がってくる、右でバックしてきたときに、このときに、ハンドルが切れるか切れないかっていうのは、後ろのタイヤがどこにあるのかっていうことなんですね。だから、僕は、ベルファイアのところで、ハンドルをこうやってグッと切っちゃってて、多分見てて怖いと思うんだけど、あのときには、後ろのタイヤのある位置からどんなにいっぱいにハンドルを切っても右の後ろのタイヤっていうのはそれ以上寄らないんですよ。要するにこうやって来たときにこっからいっぱいに切ってもこうしか回らない。こうはいかないので必ずこっち行く。だからあそこでハンドルを切ることができる。だけどこれがもうちょっと前で切ってしまうとこれ寄るんですよね。だからその位置では切れないってことなんですよね。だから右の後ろのタイヤが当たらなければ後ろのタイヤが当たらなければ、この前の部分っていうのは一切当たらないので、ハンドルを切ることができると。だけど、その中で、やってほしくないことっていうのが、下がってきたときに、右にハンドルをこうやってギュッと、ね、切りすぎて怖いなと思ったら、左に切りたくならないです。これね、左にハンドルはね、絶対に切らないようにしてください、ね。左に車、ハンドルを切ると、車が左を向くんですよね。左を向くのは、後ろが左を向くんですよね。こうやってということは、この2番、3番っていうのは、ここの
ここにこう寄るんですよね、こうやって。だからこの後ろが近いからって言って反対にハンドルを切ると車はこうやってお尻はこっち向くけど前はこう寄るんですよね、こっち。だから結局ここが当たってしまうと。だから条件というか急車の時に覚えておいてほしいのは、寄りすぎたからって言って反対にハンドル切っちゃダメってことです。絶対反対に切っちゃダメなんですよね。反対にハンドル切りたくなると思うんですよね。トラックはね、特にね、内輪差っていうかね、距離があるので、後ろのタイヤの位置っていうのを把握するのがすごい難しいと思うんですよね。だから、まあ、目視する形もね、取ってもらう必要はあるかなとは思うんだけれども、うん。理屈はね、全く一緒なんですよね。その時にいかに切れるかっていうことなんですよね。特にトラックの場合は内輪差が大きいので、なので、切らないとダメなんですよね。その時に、早くに切りすぎると切れなくなるので、非常に難しくなります。うん。そこのとこをね、うまくね、やってってあげないと、トラックは難しいですね。寄せなきゃって思いすぎちゃうとダメですね。下がっていく時の、こう、円を描く、カーブしていく。この右の後ろのタイヤが今どの辺にあるから、こういう形で回さないとダメだっていうことを、前に出た時にいかにイメージできるかなんですよね、距離感に関して。だからトラックって、すごいこう、大きいから切らなきゃ、早く切らなきゃって思うんだけど、逆に早く切っちゃうと難しくなるんですよね。だからこう下がる距離を取りながらずっとゆっくり行きながらじわじわ攻めてきて車のお尻を中に入れてあげるんですよね、少しずつ。で、前に余裕ができてくるので切るときにグッと切るんですね。この前半で寄せようと思いすぎてしまうと、ここの斜めが、ね、角度がついちゃうのでここで切れないんですよね。そうするとね、絶対離れるので、ここのところっていうのは、ゆっくりここはあんまり攻めずに開けとけ。で、トラックっていうのは、ハンドルすごい切れるんですよね。マックス2回転切れるので、かなりグッと回ってくれるし、運転席が前についてる分だけ、かなりいっぱいまでこうやってグッと頭振れる状況なので、我慢して、切るときにいっぱいにグッと切るようにしてあげると、意外とうまくいきますんで多分ね、寄るのが怖いってことは最初の段階が良くないんですよね。多分最初の段階が寄りすぎちゃってると思う。もう少し余裕あって少しずつ、本当にね、ちょっとずつ、うん、少しずつグッとやって少しやってグッと少し寄せてグッとやってガッて切ってあげるというような形を取ってあげるとできると思いますよ。うん、最初の段階がね、多分うまくいってないんじゃないかな。最初がね、隙間が多分ここはね、狭いと思う。もう少し角度をね、あんまりつけすぎずに、こういう形にしてあげて、ここの隙間を取って、距離を取って。で、少しずつ車をこっちに、お尻を少しずつ向けて。そうするとね、ここに来たとき、こういう角度になってくれるんで、その時にいっぱい切る。それはね、中途半端に近いところにいると、ここの位置で切れないので、もう離れちゃうとかね、なっちゃうので、この前に出てくポイントってすごい大事なんで、そこのところをね、ちょっとね、やってもらうといいよ。いつものやり方より。少しもう少し前に出て隙間開けるようにしてあげると、多分もうちょっとうまく入ると。うん。そうしてやるとね、いいと思います。なのでね、どこがね、当たるか。K でも、ベルファイアだろうが、なんだろうが、ノアとかボクシーとかセレナとかもそうだし、トラック2トンだとか4トンだとかね、コンビニに配送してるやつだろうが、大きいやつ。大型のトラックだろうが、何でもそう。トレーラーとかでも何でもそう。全部そうなんで、後ろのタイヤ、内側の後ろのタイヤさえ当たらなければ、基本的にはうまく入るので、そこのところをいかに自分の中で感覚としてつかめるかっていうところが大事だから、そこをね、練習してほしい。このね、回していくっていうのがね、すごい大事。だからね、一直線に下がるっていうのは、理由があるところ。よ、隣に車がなくて、前も空いてて、まっすぐ下がってもいいなっていうシチュエーションだったら、うわーって下がって、キュッと切ったらいいんだけど、なかなかそうじゃないシチュエーションの方が多いので、そういうところっていうのはね、こう、回すっていうね、そういうのが大事になってくるかな。うん、これをやってほしい。これがね、なかなか難しいので、一回転回して、下がってねーって言ってるよね。そうすると、回ってきてくれるっていうのが3回であるので、そうするとね、その後やりやすいかなと。だから前に出た時に、左に1回転切った状態で前に出て止まって、右に2回転ってやっちゃうと、常にその1回転に決まっちゃうのでね。そうなると、その後、うわ、寄りすぎたとか、うわ、離れちゃった、どうしようってなっちゃうので、それは今後良くないので、
ここの前に出たときに、あ、これ1回転の隙間だな、これいや半回転ぐらいの隙間、いやこれはマックスいっぱい切った方がいいですね、そういう違いがね分かるようになってくると非常にいいなと思いますので、ちょっとそういう感じでね練習してもらうといい。